ありがとうございます。このビル7階の九州電力さん、お久しぶりです。このビル7階の九州電力さん、今九州は大変なことになってますね。あなた方はご存じないとは思いません。九州あっての九州電力さん、ねえ、九州を守るために今いの一番に必要なこと、あんたち当然分かってますよね。2011年3月11日東日本大震災が起き、そして福島第一原子力発電所の事故が起きた。で、今この日本列島の上で動いている原子力発電所はたったの2つです。このビル7階の九州電力さん、御社の持っている鹿児島にある仙台原子力発電所1号機2号機、この2つだけです。で、これはね、神様というのがいるとしたら、まさに原子力発電所は危ない、なくさなくちゃいけないという、ね、そういうサインかもしれませんよ。このビル7階の九州電力さん、お隣の県で震度7の地震があって、自分のところの原子力発電所のところも震度5ばかりの揺れがあって、それで原子力発電所を動かし続けるって、これまさに狂気の沙汰でしょうが、正気とは思えませんよ。ねえ、あなた方に問いたい、いまだに収束の目処が立っていない、収束の入り口にも立っていない。汚染水流出は相変わらず、除染の土は風車が積まれて今や市街地にも迫っている。そんな福島第一原子力発電所の事故は一体何によって起きたんですか。ねえ、詳しい事故のメカニズムは未だに分かっていない。だけど一つだけはっきりしていることがある、地震によって事故が起きたんでしょう。ねえ、熊本地震、あれが地震じゃないとは言わせませんよ。震度7の大激震ですよ、ね、それが隣の県の出来事。それでなぜ仙台原発を停止するという当たり前の判断があったりできないんですか、ね、国もそしてね、原子力発電所を動かしていいか悪いか、それを判断する原子力規制委員会というお役所も及び腰です、ね、責任は取りたくないが動かし続けることは容認しようという、せっかく動かしたもの、また原子力発電所は安全だというアピールをしようとしていた矢先にこんなことが起きたけど、まだまだごまかし続けようとしている。でもね、あの時4月16日熊本で地震が起き震度7、その後どうですか。毎日毎日余震というレベルじゃない揺れがいまだに九州で続いてるでしょ。毎日毎日ですよ。震度5、震度6っていう揺れはもはや余震っていうレベルのものじゃないでしょ。それが毎日続いている。阿蘇山もそれに触発されて何やら噴火活動を活発化させている。そしてこの日本列島を縦断する形でど真ん中に走っている大きな大きな活断層である中央構造線、ねえ、この真上に沿って、ね、もう余震というレベルじゃない、震度5、震度6クラスの、ね、本震の後の揺れ、震源が活断層に沿ってだんだんと本州に近づいている、ね、その先には四国電力さんの伊方原発もある。
った状態で原発を動かし続ける理由なんかないでしょう。全くありません。私たちはね、このビル7階の九州電力さん、我々はもちろん原発はなくそうっていう主張の持ち主です。ですが原発はあった方がいいというのもね、まあ、我々にとっては我慢できない話ですが、まだ立場の一つと認めるとして、それでも原発はあった方がいいという考えの持ち主でも、事故の可能性があったら当然運転はしない、原発は動かさない、これが正常な判断じゃないんですか。原発を推進する立場の人間であっても事故を避けようというのは当然の判断でしょう、ね、え、その当然の判断ができないこのビル7階の九州電力さん、あなた方は、ね、え、原子力発電所の推進派としても失格です。あなた方のような危険を全く認識できないそのような人々に危険物を扱う資格はありません。何度でも言いましょう、チェルノブイリの設定もある、スリーマイルの設定もある、そして何よりも福島第一原子力発電所の例がある。原子力発電所の事故は起こってしまったら手遅れなんですよ、ね、え、一度二度起きても大丈夫だろうは話じゃないんですよ。特にこの狭い日本列島、何回も起こせるもんじゃないでしょう、ね、このビル7階の九州電力さん、あなた方に普通の判断をよろしくお願いします。普通の判断をお願いに参りました。震度7の地震が4月16日に起き、4月19日現在、毎日毎日震度5、震度6の地震が起きる今日の17時54分です。ほんの1時間前震度5強の地震がまたありました。九州において、こんな大揺れに揺れる九州の上で原発を動かし続けることは虚偽の沙汰です。また再び福島を熊本、いや九州で繰り返すつもりですか。即時停止を求めます。それではまず特別飛行路参りましょう。まあ、お店とやられてる方おられますんで、少し静かめに。シブレヒコール。このビル7階九州電力。このビル7階九州電力。九州電力目を覚ませ。九州電力目を覚ませ。仙台原発今すぐ止めろ、仙台原発今すぐ止めろ、熊本地震を甘く見るな、熊本地震を甘く見るな、地震の被害を甘く見るな、地震の被害を甘く見るな、仙台原発今すぐ止めろ、仙台原発今すぐ止めろ、今すぐ止めろ、今すぐ止めろ、このビル7階九州電力、このビル7階九州電力、九州電力目を覚ませ、九州電力目を覚ませ、九州アップの九州電力、九州アップの九州電力、九州を滅ぼすな、九州を滅ぼすな、原発で滅ぼすな、原発で滅ぼすな、熊本地震は終わってない、熊本地震は終わってない、余震は
続いてる。余震がまだまだ終わらない。原発稼働は狂気の沙汰だ。原発稼働は狂気の沙汰だ。仙台原発今すぐ止めろ。仙台原発今すぐ止めろ。当たり前だよ今すぐ止めろ。当たり前だよ今すぐ止めろ。今はすぐ止めろ。今すぐ止めろ。熊本地震を甘く見るな。熊本地震を甘く見るな。仙台原発今すぐ止めろ。仙台原発今すぐ止めろ。今すぐ止めろ。今すぐ止めろ。4月16日に震度7の地震が起きて、そして毎日毎日震度5、震度6の余震とも呼べない余震が続いている九州の上で原発を動かすことはまさに狂気の沙汰だ。このビル7階の九州電力、当たり前の判断をしてくれ。仙台原発今すぐ止めろ。はい、当たり前の判断をこのビル7階の九州電力に求める。これ面白かった。マイクを握ってください。どうぞ。はい、よろしくお願いします。はい、九州電力さん、あなた方今日本で唯一動かしている原発、仙台原発、仙台原発の原子炉が一応ここまでなら大丈夫だよっていうことで公表している対応できる、地震の加速度なんとか上がるってやつですね。で表されます。それはなんぼですか。620ガルとかじゃないですか。はい、そこへ来て今話題の今も続いている九州での巨大群発地震、それの中で17日だったかな、一番すごかった時のやつ、あれは何ガルですか。1500何ガルですよね。1580だそうです。それよりちょっと低いやつ、それが今さっきこれは見たんですけどね、1200なんちゃららしいですよ。でね、あなた方が出しているというか、これはもしかすると原発作ったメーカーが、一応ここまでだなっていうカタログデータみたいなもんかもしれないですけども、 OK だよってなってるから620だかなんだ、あとそれ規制委員会が、ここまでは、まあ、なんとかしてくれって言ったら620。もうどう考えても全然間に合わんでしょ、その数字が。それがついとかお隣の県で起きてる。でそれと関係がありそうな地震が今も続いてるわけです。普通これは保証できる状態じゃないんじゃないですか。620ガルまでならなんとか耐えられる、なんかよくわかんない他の情報だと1000ぐらいまではいけるとかなんとかって書いてあったもん、なんか見たんだけど、それで見てあげたって1200だの1500だのっていう加速度の地震がつい最近に起きてるんですよ。どうやってこれ保証するんですか。それがあなた方がこの間規制委員会のとりあえずのお墨付き、これお墨付きって言っていいのかどうか微妙ではあるんだけど、もともとこれを超えたところで、これをあの規制委員会が、僕らが一応これ OK としましたっていうのはイコール安全っていうわけじゃないですよって規制委員会も言っちゃってるような意味のわからない基準なんだけれども、それですら全然かわしてないんですよ今回のやつは。620ガル、そこまでなんですよ。それに対して1200だの1500だのが来てるんです。で、また言うにこと書いて、現時点では620ガルを超えてないんですよとかって、何言ってんの。今の段階で超えてたらそれは止めるでしょう。
これからそれこそこれは九州地震がな熊本地震がなくたってなんだけれども、日本全国どこだって1000を超えるような1000カルを超えるような加速度の地震ってのはいつどこで起きたっておかしくないんだよ。だから止めてくれってずっとあれほど俺たちも言ってたんじゃん。そしたらこういうことになったんでしょ。何言ってんの。それに何急に止めると危ないから原発止めませんって、なんだよそれ。じゃあ何今突然1500だか下手すると2000だか日本で起きたの一番強いのは何千からだったか忘れたけど、すごいんだよ。なんかあの向こうのね中越地震で確か記録したんだけど、そういうのが来たとする、それによる緊急自動停止の方が安全だっていうの、おかしいだろそりゃ。割れちゃうよ。緊急自動停止に比べたら今揺れてない時に今この瞬間にでもスイッチ切る方が安全だろ、決まってんじゃねえの。なんだよめちゃくちゃなそのへりくつ。そう、関連止めた、そうだよ。もちろんね、なんだ裁判があってさ、それの、おかげではあるんだけど、止めたのよ。浜岡だって止まったんだよ。政治判断でよ、なんかこう、要請が出て、それで、あ、わかりましたって。それだけでも中部電力はまあ、ちょっと大したもんだよ。実際、あそこのすごい危ない場所だからね。で、ついこの間の、今月にやった NHK スペシャル、あれでもやってたでしょ。ここではね、九州のまさにあなた方の持っているあの原発があるところ、中央構造線ですか、でも微妙にそれの何ていうのかな、視線みたいなところにあるんだけど、でもここも危ねえよってさ、ちゃんとあの番組見てると言ってたよ。結構あの予言みたいな番組で怖いんだけど、あんた方のところがこれからあなた方が一応大丈夫って言ってる620がある、それ以上のやつが来る可能性は十二分にあるのよ。そして今回の地震でそれは高まったの。あのさ、今九州電力さん、今年から始まった電力自由化でどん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 顧客が減ってるんじゃないですか。今止めたらかっこいいですよ。 TPS への顧客流出を少しは食い止められるかもしれませんよ。お願いしますよ。さっきの地震動の加速度もそうだけれども、それこそあなた方を含めて、それからなんだ、規制庁とかも言ってるやつだけど、避難経路のやつがあるよね。で一応避難の主力となるその一つが九州新幹線なんでしょ。それだってさ、俺たちずっとおかしいんじゃねえのって言ってたよ。そしたらさ、脱線してんじゃねえ。熊本駅の近くでさ、特にあの辺なんかさ、効果がさ意外としっかりしてそうに見えるところなのに、あんなところで脱線してんだよ。いまだに復旧してないんだよ。どうやって逃げるんですか。もうさ、あなた方がこれが今回仙台原発を動かすことにしますって言ってる根拠があっちこっちで壊れちゃってるんだよ。本来だったら許されない状態でしょ。もう失格だよ。これでも大会に参加するのはドーピングしてさやってると思うんだよ。もうさ、みんなさ、これはもう資格剥奪でしょって言ってる状態だよ。止めてくださいよ。本当にあなた方にはもう動かす資格がないんです。それにね、地震が起きなくてもだけど、これももともと何回も言ってることだけど、今日のニュースかなんかで、どうだったかなのニュースで、これは福島のことだけれども、また汚染水の話ですよ。あのアルプスとかね、いろいろ、放射能除去装置みたいなですね。でそれでいろんな各種を取っていくんだけど、トリチウムっていう、なんて三重水素だったかな、これだけはどうしても取れないんです。で、これをどうして対処しますかみたいなやつがあって、5つぐらいやり方があるんだけど、結局のところそれは全部大気中だったり海だったりに流しちゃうやり方なのね。どっちにしても汚染水だったり汚染物質を外に逃がしちゃうことなのよ。結局汚染させることなんだよ。
でどれが一番安くつきますかっていうので海洋に流すのが一番安くつきますなんていうのがそういう結論が出ましたみたいなそういうニュースなんだけど、こんなのさ汚染物質どうやってまき散らす方法はどれでいいですか、だからこれから死刑にしますけれどもヒロチンがいいですか火炙りがいいですかみたいな話ですよ。そんなことを発表しなきゃなんないようなことをで、あなた方はまだまだこれから、事業をお金儲けを続けていこうとしてるってことなんですよ。あれだからこれからまだ原発を動かし続けるってことはそういうことをそもそも想定の上でやってるってことなんですよ。いざとなったら大気中に、いざとなったら海洋に汚いものを、無臭物ですかということにして撒き散らしますよって世間に言ってるようなものなんですよ。そんなお金儲けでいいんですか。公害、いい加減してくださいよ。本当に公害ですよ。はい、なんか俺ばっか喋っててもあれだって、言いますけど、とにかくもうあなた方はとりあえず去年の段階で一応お墨付けをもらいました。こういうことで動かしてもいいですよっていう規制委員会が言ってるやつクリアしたらしいことを今現状ではクリアできてないんです。だからまず止めてください。仙台原発を今すぐ止めてください。緊急自動停止をするよりは今すぐ止めた方が安全です。絶対に安全です。そして少しでも早く止めた方が核のゴミは少なくて済みます。だから今すぐ止めてください。今だったら地震という理由にして止めることができます。経団連だなんだそういうところに気を使うのが少なくて済みます。さすがに大きな地震が来てるんで止めさせてくださいということを陰で言うこともできやすいんじゃないですか。だから皆さんのためにも言います。今止めた方が得です。仙台原発を今すぐ止めてください。よろしくお願いします。このビル7階の九州電力さん、しかしね本当にこの国もそう、当たり前の判断っていうものをね、我々も少しは期待してた向きがある。原発は地震が起きたら福島第一原子力発電所のね教訓もあるし、いくらなんでも震度7の地震が近くで起きたら止めるだろう。やたらと動かそうとしてるけどそのぐらいの判断はするだろう。見事に裏切られました。ねえ、そして今の方緊急停止の話をしていたけどね、あの丸川珠代という人、やっぱりあれでしょ、防災担当大臣でしたっけ、あれが緊急停止すると危ないおっしゃってました。いや、あながち嘘とは言えない。緊急停止すると危ない、暴走してるのかねえ。実際問題、福島第一原子力発電所の事故の時、あの死んじゃった吉田所長という人は緊急停止スイッチを切りました。緊急停止をさせない道を選びました。なぜなら緊急停止というのは成功するかしないかが実は紙一重です。大爆発を起こすかもしれない、特に老朽原発はそうです。で、福島第一原子力発電所の時、あの死んでしまった吉田所長という人は究極の選択を迫られました。緊急停止をして大爆発させるか、長い年数自己収束ができないまんまですが、とりあえず大爆発は避けられる単なるメルトダウンを起こさせるか、その究極の選択で今のようなメルトダウン、メルトスルーで大爆発はかろうじてしないけどいつまでも事故が終わらないという、そういう道を選んだんです、ね、どっちにしたって最悪じゃないですか、ね、止めましょうよ。
止めましょう。このビル7階の九州電力さん、ねえ、経団連や電磁連運と言ったって、ねえ、次の事故が起きたら経済運のところの話じゃなくなりますよ。そして経済的に言うんだったら経済もどん底になるよ。冷静な判断をしなさい。はい、それではよろしくお願いいたします。あ、データ夫人よろしくお願いいたします。
私の個人的な考えでは、今予備的にですね止めて、そして大きな地震が来なかったとしても、それで日本国民に何か不利益はありますでしょうか。つまり予備的に止めたことで、もし大きな地震が来た時に、幾分なりとの危険性をセーブすることができる。しかし、動かし続けること、そのことの危険性は倍々ゲームですね、2倍3倍というようなものじゃないと思います。皆さんご存知と思いますが、原子力発電所って、簡単に冷温停止にならないんですよ。つまりね、今地震が来ますよねっていうふうに発言さ、気象庁が発表して、それじゃあよくでしょうと腰を上げて、止めるかなんていうことをやってるうちに地震が来ちゃう。そういう時に原子力発電所の発言を、発動、運動を続ける限りでは、もう実際には破局的な福島と同じ状況が起こるということをもっと考えていただけないかということを規制委員会に申し上げた。本来であれば規制委員会は科学者の集団であるにもかかわらず、もう全く何の責任も取らないというだけではなくて、非科学的であり、とても信頼を受けません。そしてですね、皆さんよく考えてもらいたいんですけども、今地震が起こっているのは、気象庁の会見に出てこられる方、お名前はちょっと失念いたしましたが、あの方がこれほど苦悩に満ちた表現で発表してらっしゃるか、見てらっしゃる方おられるはずです。私がお気の毒になります。つまり、大きな地震が起こった後にまたそれ以上の地震が起こった、それを私たちは余震だと思いました。逆でしたね、前進と発表せざるを得なかった。あの気象庁のお役人の方、とても苦悩してらっしゃった。そして本震が起こった。でそれは実は、規模でいうと16倍に起きちゃったそうです。私たちのイメージではよくわからないんですが、7.何というのが、ちょっと違うだけで16倍の規模がある、それだけの地震の大きさです。そして私がなぜあの気象庁の方に、お気の毒と感じるかというと、地震の地域が南の方に移動している、それから東の方に移動しているということを言いながら、それでも仙台原発、伊方原発方面であるということをご存知の上で、あのような微妙な発言をなさっているから、あの苦悩の表現になっていると私は思います。あの気象庁の方々は危ないと思ってらっしゃるんですよ。今の地震帯が東、それから南の方向に移動しつつあるということを気象庁の方は分かっておられる。しかしそれをはっきりと仙台原発の方向、あるいは伊方の方向というふうに言うことができない、あの苦悩を皆さんよくお感じください。はっきり言いますが、今の地震の震源域は、東の方向とそれから南の方向に両方に移動しています。それの先にあるのが伊方原発であり、ここの上にある九州電力が止めない、何を言っても止めない、その仙台原発です。私たちはとても危惧してます。私はですね、臆病者です。とっても怖いですから、初日、地震があった当日、即刻ここに電話しました。そうしましたところ、その電話に出られた、私は夜ですからね、人はもういないかと思いました。実際には出るとは思わなかったです。でもまあ、じっとしていられなかったから電話しました。そうし
やられました。で、そこでこういう会話がありました。一発前、私は仙台原発は大丈夫でしょうかというふうにお尋ねしました。丁寧にお尋ねしました。それに対して、宮殿の担当の方は、電話に出られた方はただいま調査中ですとお答えになりました。その後、いや調査をするのは、重要です、それは認めます、しかし次のその時はまだ私は本震が来ると思ってませんでしたが、まだ大きな余震が来る可能性があるということを前提になさって、まず止めたらいかがでしょうかと申しました。それから沈黙が永遠のように続きました。それで私が次に、申し上げましたことは、危険をお感じだとしたらば、社長にこの件を進言していただけないでしょうかと申しました。お答えは無言でした。その後このように、東京の一市民を心配しているこの状況についてどのようにお考えまたお返事いただけないでしょうかと私が尋ねたところ、またしても無言でした。ただ私はですね、永久に無言を続けられては、他の人に迷惑だと思いました。つまりお尋ねの方が他にもいるだろう、そしてもっと緊急な電話が入るかもしれない、そういう状態の中で、私は永久に電話握って黙って、両方黙っているわけにもいきませんでしたが、ほんのちょっとしてガサリと切られました。つまりですね、私はお答えいただいていないんです。調査中ということについてその方お答えいただいていないんです。調査はされたのかどうかお答えいただきたいんです。つまりですね、あの時点で調査中って言ったんですよね。しかしながらその後もっと大きな本心が来てます。それによってもっと揺さぶられたでしょう。それによって何が起こったかを説明してください。それは動かすということを前提にしているにしても、止めるということを考えているにしても、何が問題として起こったか、あるいは何も起こらなかったか、ちゃんと明らかにしてほしい。それでなければ今危機的な状況の中で運転を続けることは私たちとしてはとても認められることではない。それを強く言いたいと思います。そしてですね、田中委員長の前に私は丸川珠代に、とても不安を感じ、またしても、ファックスを送りました。いや、私はそんなことは書きません。大変に私は、紳士じゃないから淑女的に丁寧に文章をお出しいたしましたら、残念ながら丸川珠代はなんか引きずった顔で、何も止める気はないということしか言いませんでした。残念です、本当に残念でありますが、その中で丸川珠代は、緊急に停止、いいですか、皆さんこう言ったんですよ。丸川珠代は緊急に停止するまでは止めません。これってこのさっきも言いました日本語として間違っています。緊急に止まるっていうことはある、緊急に止めるという言葉はありません。私はふざけてフェイスブックに書きましたが、丸川珠代さんは原発に向かっての機械に向かって緊急に停止を命じますと、言ったとしたらばアホです。そんなことありえない、そういうような誤爆感覚、日本語もうまく使えない、このような人が本当に考えているんでしょうか。信じないです。あの方は大変に優秀な方のようですが、
日本語もうまく使えないし、それ以上に国民のことなんて考えていない、自分のことしか考えていないですと思えなかったです、私は。そしてですね、いろいろ問題が起こってきています。今地震の、動いている場所は皆さんよく気をつけて見ていてください。仙台原発と今地震が動いている場所とのですね、距離感覚をよく把握してください。30キロありません。30キロ未満のところで大きな地震が起こっていて、そして、その地震の規模は前の方がおっしゃられたように大きくなったり小さくなったりしてます。どんどん大きくなってるとは言いません。非科学的ですからそういうことは言いませんが、突発的に大きなことが起こっているだとしたらば、20キロ、30キロ以内に、仙台原発があるということはとても危険です。これをですね、科学的に見てどうこうと言っている田中委員長の発言も批判したいと思います。田中委員長はこう言ったんです。科学的根拠がなければ国民や政治家が止めてほしいと言ってもそうはいたしませんとおっしゃられました。田中委員長、科学的根拠がなければで何を科学的根拠って言うんでしょうか。ただいまですね、地震が起きるか起きないかということ、あるいは火山が爆発するしないということについて科学的にきっちり証明し、それを予測することができないというのは最も科学的に正しい論理です。これを田中委員長は科学的根拠がなければ止めないって言ってます。国民が止めてくれと言っても止めないって言ってます。これでいいんでしょうか。国民にとって私たち一番危機的な状況であるという判断をして、みんな恐怖におののいている状況を皆さんが表明している今現在、それを何の関心も持たず無視して運転をし続けていること自体が非科学的です。非科学的です。田中委員長の頭が最も非科学的だと私は思います。田中委員長は、科学専門の火山学者の意見も聞かない、地震学者の意見も聞かない。後ろで何か言ってる人がいますけど、本当にただのおじさんですよ。あれはちょっと困る。日本の原発の中枢を担う人物とはとても思えないです。先日ですね、某所で私は、脱原発の哲学という本の内容を説明しました。その中にですね、こういうことが書かれているのを私は印象的に読み取りました。今まで、原発推進を進めてきている科学者の人たち、それからそれに連なる、経営論理ばかりを、中心にものを発想している人たちの中にどういう精神構造があるか、哲学的な論理があるかという話が出ています。そのキーワード、皆さんにお伝えします。否認というキーワードです。つまり自分にとって不都合なことは全部否認してしまう。それは分かったことにしてしまう。これは自分のデータの中からはみ出ているから否認しちゃう。そういう論理で、今の構造が出来上がってきているために、私たちが今原発、特に仙台原発が危ないだろうというふうに、考えているこの論理も、もう自分たちにとって都合が悪いから否認している。この否認の構造っていうのが今まで全てにわたって福島以降、科学という名前を付けて、社会に発言している学者の皆さんのほとんどが都合
党の悪いことを全て否認してきた結果です。そういう点での現在のありようで、この九州電力も同じく、多分過ぎ去りゃみんな忘れるだろうという否認の構造の中で原発を稼働し続けている。とても私たちは認めるわけにはいかないんで、ぜひ皆さん、ツイキャスの向こうの皆さんも、それからここで、ご当地の皆さんも、九州電力の仙台原発はとても危険であるからして止めるように発言をお願いします。今ですね、現在、3、4日間の間で原発、仙台原発を直ちに止めてくれという署名が3万通以上集まっています。で、20数何ですかね、それをここに持ってくることになっています。皆さんもまだ続けられていますので、ネット署名をよろしくお願いします。それだけではなく、どんどんと意見を電話、ファックス、そういう、ネットを通じて、送ってください。ただですね、私はかなり早い時期に意思表示をしたので、丸川珠代氏の事務所も届きましたし、それからここも電話が通じましたが、今現在、丸川珠代事務所には靴は届かないそうです。だとすると、私は、まあ、いつも手段としては手紙かなと思ってます。手紙をどんどん送ろうかなと思ってます。で、本当に危ないと思われる方たくさんおられるはずなんですよ。それをですね、量的に見せましょうよ。本当に危ないんだからやめてよね、というこの単純な構造、これを皆さんぜひ意思表示をしてください。私は昨日、その前、先週の金曜日からですが、3日間にわたってここで一人で立ってます。これ意味あるかなという気持ちもありましたけれども、そんな無意味ということは絶対ない。で、私は昨日6時間にわたってここで一人で立ったんですわ。そうすると多くの方が、なんで立ってるんだあの変なおばさんは、ということで見てくださいました。それによって今起こっていることは重大だという判断をなされた方が何人もおられたはずで、それを私は期待してます。そういう意味でここで今、九州電力に対して、仙台原発直ちに止めてほしいということを、連日言い続けるということが大変に重要になっています。それはこういう形でマイクを通じてだけではなく、こういう形で私にあったようなスタンディングで、プラカードを掲げるだけでもいいし、それから、これはですね、手紙の話がさっき出ました、こういうことをやったらいいんじゃないかというのがネットに出てましたので、冗談半分かな、本気かもしれない。ですね、お宅にですね、紙の皿ってありません？使い捨てのおかん、紙の皿、あれってね、120円で郵便送れるんですって。だから、ファックスだとそのまま捨てられちゃうけど、もうともかく紙のお皿が政治家の事務所にどさどさ、送られていったら、すげえみんな捨てどころにも困るし、すげえ役立つんじゃねえかと。それでそれを、政治家の皆さんがお菓子等を出すのに使ってくれたらいいんじゃないかということで、紙のお皿120円で郵送運動をやってみたらいかがでしょうかということを申し添えまして、長くなりました。私のご挨拶です。ありがとうございました。有楽町ご通行中の皆さん、我々は何を訴えているかというとですね、この目の前のビル7階の九州電力に対してですね、今日本列島でただ2つ動いている仙台原発1号機2号機鹿児島にあります。今地震で大騒ぎの熊本の隣です。そして今現在の熊本の情報です。先ほど今日の17時54分、ほんの1時間半前です。震度5強の地震がまたありました。連日連日、
4月16日に震度7の地震があって以来、震度5、震度6の地震がどんどん続いています。そして浅い震源があちこちに移動しながら震度5、震度6の地震が起きています。そのような状況で熊本の隣の鹿児島で日本でただ2つ動いている原子力発電所、仙台原子力発電所1号機2号機を動かし続けることは、これ正しいことでしょうか。どう考えてもおかしいんじゃないでしょうか。というわけでこのビル7階の九州電力に仙台原子力発電所1号機2号機を今すぐ止めろと訴えるために参っております。私が喋ってると皆さんと喋る時間がなくなるんで、どんどんどうぞお話しされたい方よろしくお願いいたします。これでですね、先ほどの通りだったんですが、こちらに通り抗議やっている方がいらっしゃるか。で、私で何でここで喋っているかというと、九州豪雨の、ね、大地震が向こうに起きましたね。それで、一番問題なのは、福島にですね、このビルの近くにあります、九州電力の、持っている仙台原発1号機、2号機、これがですね、地震にもかかわらず動いているところなんです。で、これがなぜ問題かというと、きちんと問題がありますし、火山の噴火してですね、これは火砕流で、仙台原発が、火災がとも限らないわけです。で、これに対して、このビルの9階にあります、九州電力の藤野道明社長は、火山の噴火の地震は自分がこのように見て、危ないかどうか確かめるからいいと私ね、出席した原子力規制委員会に言ってました。でも今はそういうレベルじゃないんですね。というのは、先ほど方がいろいろおっしゃってますが、もしですね、今、緊急自動停止することですね、例えば、アイスバーンで車を運転して、急ブレーキをかけると同じ、スピンしてしまって、どうしようもない状況になってしまうんですよね。これが分かっているのか分かっているのか分かりませんが、全くね、困ったことです。でこのことに対して私は、まだ頭でですね、防災原子力防災担当大臣に、メールを送ろうとしたんですね。そしたら丸川さんと斉藤とですね、メールのクリックしますけど、このサイトは情報が、抜き取られる危険がありますから、それで、ね、私の活動で変更がしてるんですよ。という危ない制度なんですね。さらに、ファクスを送ろうとしてですね、先ほどの方はファクスを送ろうとしたら、ファクスが入ってたんです。ところがですね、私が送ろうとしたら、何度やっても、DVM を入れます。計算を入れましたけれども、ファクスが入ったんですよ。おそらくね、これはファクスに集中している、ファクスを夜切ってしまう。あるいはね、髪を補填したり、そういうふうに使いたいですね。ということをね、丸川さんは真剣に聞こうとしてるんですよ。で、私がね、そのことを聞こうとしたらですね、私はツイッターにですね、私のことをツイッターでですね、議員が正当な議員活動をしているにかかわらず、それを妨害するテロリスト、お前はテロリスト、私がテロリストなんですよね、というふうに言われました。さらにですね、その文章を見た、別の人はですね、お前はクズだ。クズはどちらだよ。クズはね、政治家であり、九州電力でしょ、クズは。これをね、しっかり認識してもらわないと、私ですね、九州電力からもしね、こういう事故が起きたら、福井市の東京電力の事故でいくらかお金かかってるんですか。国のお金7兆円ですよ。これ税金からね、払われてるんです。九州電力ね、これが事故起こしたらね、九州電力が確実に潰れます。保証なんかできないから、経営規模小さいだから、悪いこと言わないから、今真剣にここで喋ってる人たちの耳を傾けて、九州電力さん、九州電力ね、原子力規制委員会に傍聴したらね、九州電力運輸社長は、この東京本社と九州の本社とね、テレビ電話の会議のシステムがあると言ってました。テレビ電話システムを使って、ね、東京市でこういうことを言ってるから、ちゃんと伝えてください、きちんと。ね、そして今すぐ九州電力が仙台原発を止める選択肢を選ぶのが正しい。というのは、九州電力さん、ご存じのように、
原発はすぐ止まらないですよ、キブレーかけても。ね、2年の2、3週間かかって、それから弱らず燃料も、いや、制御も入れるんですね。そうすることなんて止まるんです。今のうちに冷やしておいて、で、制御も止まる、入れる。これがね、正しい止め方です。今のうちにね、悪いこと言いながら、制御も入れて、止める準備をしてください。これね、救出なんか写真と残された道です。悪いことやらないからすぐ飛びましょう。政治家もね、そのために中心の力に活力をかけてください。以上、お願いします。はい、ご通行中の皆さん、本当に熊本の地震、皆さんご存じない方おられないと思います。4月16日に震度7の地震が起き、そして毎日毎日余震というには強すぎる震度5、震度6の地震が毎日毎日続いています。そして震源はちょっとずつ移動しています。で、今日も17時54分6時です。今から1時間半ぐらい前に震度5強の地震がまた起きています。そんな状態でお隣の鹿児島で原子力発電所を動かし続けることはおかしいと思いませんか。ですので、その原子力発電所の持ち主がこのビル7階の九州電力です。今すぐにその原子力発電所、仙台原子力発電所1号機2号機を止めてくれと我々訴えています。はい、それでは引き続き、あ、聞かれますか。じゃあよろしくお願いいたします。私、あの、しょうもないサラリーマンなんですけど、原子力発電の商売でね、あまりにも汚い、ちょっとたまらないなと思って、いろんなところで文句を言わせてもらっているんですけれども、こういうことを言いますとですね、あの SNS なんかでは出てくるのが、あの地震が起こった、そうすると脱原発のアホどもがですね、またなんとか原発が騒ぐ、真っ赤じゃないのと、こういうのをよく言われるわけですね。確かに皆さんも地震とそれを関連付ける人は少数派なのかもしれませんが、この仙台原発というところをよくよくご覧になった方はお分かりかと思いますが、 NHK ではトリミングされてるんですね。なんとあとちょっと地図を引きますとですね、そこ出てくるんですけど、ないことにされてる。これどうしてかというと、活断層というものが昔から有名でした。南海トラフとか中央構造線とかいろいろ走ってるわけですけど、この阿蘇山からつながった分岐の別のルートの方の先っぽにいるわけなんです。ですんで、ある程度これはですね、科学的な話なんです。なぜかというと、活断層の上を震源が行ったり来たりしています。そうですね。それでこの日本一でかい火山である阿蘇山あたりで、下に南にずれてきた先に仙台原発があるわけです。こういうのをですね、地震学の皆さんは活断層が誘導して広がっていくという話をよくされてるわけです。それでこの間日曜日の読売新聞の一面にも出ておりますよ、ね、ちゃんと。皆さん、あの木曜日に震度7があって、土曜日に震度 6.5 があって、6強があって、こっちが本震だという省庁としては屈辱的な発表、今までに聞いたことがない話です。この瞬間に地震学は降りたんです。地震学者はもうわからないと言ってるわけです。もしも震度7の時前震ですと言って、土曜日に本震来ますから言えていたら、
それぐらいのことができていたら、ここの九州電力が言ってる地震がある寸前に察知して核燃料を取り出して安全なところに運びますという話ができる世の中が来ます。ドラえもんがいるような時代かもしれませんが、そういうことができる世の中が来るのかもしれませんが、今は違いますよ。せっかく5年間も冷やしてきた核燃料をまた核分裂させて2年も冷めない高熱にしてしまった。その上でこの事態です。そしてダイナマイトの導火線のように今熊本で起きている地震が阿蘇山の下くぐって仙台原発の下を通ってるわけ。その上、その震源になったところは気象庁はノーマークだった。ここで地震は起こんないでしょう。この根底にあるのが再稼働なんですよ。仙台原発が大丈夫じゃねえって言ったのは、そこら辺の活断層動かないという読みがあったからです。ところがわずか2日後の本震さえ予測できないということを気象庁は認めてしまいました。すでに科学が成立してないんです。地震というのは観察してデータを集めて予測する科学で成り立つわけですよ。それが分かりませんと言ってるわけですね。闇売新聞にはっきりそう書いてあります。気象庁はこれからの先のことは分かりませんと責任のある立場の人が言ってるわけです。これをしのぐ科学がどうして原子力規制中にあるんでしょうか。不思議ですね。こういうのを僭越と言います。縦割り社会の日本政府の中で地震を司っているのは気象庁です。気象庁がわからないといったのが原子力規制中にはわかるんです。不思議ですね。その時仙台原発の活断層に火がついたと何が起こるんでしょうか。九州電力の保証している強度をはるかに上回るものが来た時に緊急停止すれば済むことなんでしょうか。我々は知ってるはずです。4年前にあの米倉会長がさすが日本の原発は震度7でサクッと止まったじゃないか、中国で誇りました。これが翌日に爆発したものです。止まっても爆発するんです。原子力発電所というものは火力発電所のように単純じゃありませんよ。あるいは水力発電所のダムが壊れたら、今回の地震でもそんなことがちょっとありましたが、少しずつ水が漏れてくるとかありますが、原子力発電所が厄介なのは止まった後もものすごい高熱なんです。2年間も冷まさないと手がつけられないんです。しかも放射能びっしりさらに厄介なのは五重の壁といって、こんな感じの建屋の中に入ってる絶対安全、ジェット機突っ込んでも安全というものは中身なんだか知ってますか。ただの蒸気機関です。蒸気機関というのは何か、熱源があって細いパイプで蒸気を通して、つまり五重の壁というのは管でつながってる実に脆弱なものなんですよ。この管一本が直径じゃないよ、肉厚1ミリもない本当に薄っぺらな管なんですよ。そういうところがあるのが特に仙台原発のような加圧水型原子炉ってやつですね。よくアメリカでも壊れてます。三菱重工製の訴えられたものです。こういうところが何が五重の壁なんだという話なんですよ。
そういう脆弱なものがどうなるかわからない。科学が保証することをやめた発弾頭の上に立ってるわけです。振り返ってみてください。5年前の福島第一原子力発電所、翌日に爆発したのは津波のせいとされていますが、緊急停止するときにどこが壊れたかまだ調査されていません。多くの作業員の方が証明していますよ。地震の直後から爆発音がして水の漏れる音がしたと。これはまだ配管が丈夫な沸騰水型発電所の場合ですよ。それよりも細い管でくねくねつながっている加圧水型が地震でどうなるかはわからないわけです。日本で先に核事故寸前になったのはこっちの方なんです。美浜原子力発電所というのが99年にやっちゃってるんですよ。そこで5人もの人が亡くなってます。こういうものなんですよ。だから地震があってガタガタ言ってるっていう単純な話じゃないんです。理屈で考えてよくないんです。これが科学的立場なんじゃないですか。少なくとも義務教育があった人間なら分かる話ですよ。なぜか田中委員長自身が分からないらしいが、当たり前の話だ。それが爆発してから言えと言ってますね、政府も。私もツイッターで絡まれて、そういう狂人がいました。爆発してから言え、そんなことは。いや、爆発してから言ったら6年間どうなってるんですか。6年じゃない、5年間ですね。その5年の間、水素爆発の後片付けできましたか。どんだけ病気になった人がいるんですか。関係ないとかそういうことは抜きにして、病気にさせられてるのは誰のせいだっていうことも、それさえ分からん。水素爆発の結果はそういうことになるんです。だからガタガタ言うんです。丸川珠代さんが言う通りガタガタ言うんですよ。私はそれはおかしなことでしょうかね。これだけ言って終わりにします。まあ正直ですね、お店やられてる方とかの邪魔はしたくないんですよ、私はね。ですんで今日そろそろ終わりにしたいとか思ってるんですけど、だからね、いや、あ、どうぞ。いや、ただね、ちょっとね、一つ言わせてください。その前に一つね、いや、この後に及んで原発止めない、しかも震度7の地震があって、その後毎日毎日震度5とか6とかの地震が続いてる場所、そんな場所で原発動かし続けてる、今のところ事故がないのは奇跡ですよ。そんな状況で、ねえ、あのね、そんな状況でね、声を上げないことが異常です。で、すでに何かで声を上げてる人が、このことに関して声を上げないのも異常です。言わせていただければ。でですね、正直、テスさんいつもご苦労様ですとおっしゃってる方の中で、テスさんが動くから大丈夫だって思ってる人結構いらっしゃるようなんで、私があえてこの問題で動かずにいたのはそういうことです。私が動くことで動かなくていいやって思う人が出てくるんだったら動くのは、本当に私ド発点をついてるけど我慢してた部分もあります。だけど私も疑問に燃えた一個人です。自分に燃えた一個人としてこの問題、やっぱり黙っていられないから、やっぱりここで声を上げることにしました。
だけど誰かを当てにしちゃダメですよ。この問題に関してこの日本列島終わるか終わらないかの瀬戸際ですよ。伊方原発の問題もそうだ。あそこだって燃料抜かないとヤバいんだよ。そういうことです。はい、どうぞ。すいません、言い忘れました。あのですね、今日の更新分は、震災の後でしょ。震災の後、政府の対応が正しいかどうかということで、アンケート 63% が、政府の対応正しいって言ってるの嘘だと、私はですね、こう思いましたよ。だってね、被災地に本当に、チェックに行ったんでしょうか。ありえないよね。だって被災地今電話通じないんだから。そのね、被災地の皆さんの意見をね、何にも取り入れないで、大新聞がね、政府の震災対応が 62% 正しいって言い切ってね、新聞に流すの、私デマだって言いたい。絶対デマだ。これ皆さん、日本全国の皆さんに言いたい。あのね、今被災されている方々のところに、私はね、その新聞社が、もう歩き回って、足で歩き回って、皆さんに意見を聞いて回ってね、そしてそれが、安倍政権がやってる震災対応が正しいと言ったんだったら認める。だけどね、電話で、それも固定電話だからね、あの人たちにやること、固定電話で、確認したところ、政府の対応正しい 62%。 何見てんだとこう言いたいんですよ。最後ですいません、それだけちょっと腹立ってたんで申し訳ありません。はい、ではそろそろですね、まとめに入ろうと思います。でですね、まあ、先ほどちょっとお叱りめいたこと言いましたけど、まあ、本当にこの九州電力もそうですけど、政府の対応どう思いますか皆さん。この後に及んで、たったごとの物資を運ぶためにあのオスプレイなる、無駄の極みのようなヘリコプターだか輸送機だかわからないものを購入、わざわざ、原子力安全アピールだけじゃなくてオスプレイ安全アピールまで、これを機に、そして、ショックドクトリンの、ショックドクトリンとして、緊急事態条項の必要性まで語り出して、緊張して、それだけじゃない、政府のこの自公政権にも少なくとも人の心があると思っていた。今は TPP どころじゃないから、震災対応に専念するために TPP の審議はお流れにしようという判断をすると思っていた。当たり前ですよ。 TPP の参加各国どこもまだ国会審議に入ってないんですから。マレーシアぐらいのもんだ。アメリカですら国会審議に入ってないんだ。だったらわざわざ今急いで日本が国会審議にするような理由はないんだよ。だからせめて今回は流すと思っていたら、いきなり昨日 TPP の国会審議を強行、再開強行、そして今日もやった、明日もやるそうです。金曜もまた予定通りやるそうです。これ黙ってたら嘘でしょ。だからあれです、今週は私お休みする気でも言いました。当たり前です。奴らにも人の心があって、 TPP の国会審議流すと思ってたからです。ところが予定通りやるって言って、私も予定通り動きます。明日、TPP 毎週水曜日、ストップ TPP 永田町水曜アクションという形で、 TPP 阻止準備実行委員会、この人たちが、毎週水曜日大行動を打ちます。あ、どうもありがとうございます。で、5時から6時まで院内集会という予定なんですが、ありがとうございます。院内で集会やっても腹の虫収まらないんで、議員さんたちが院内で集会やるときに私は院外で集会やります。ですから5時から奴らに TPP どころじゃないだろうと訴えますんで、よろしければお集まりください。金曜日もやります。
半減台さんが始めるまで議員会館前で奴らに向かってリブミどころじゃないなら目覚ませと訴えてやります。ですので皆さん、怒涛の1週間です。もしよろしければお付き合いください。というか私なんかにお付き合いしてなくても各々声上げましょう。データマダムのように黙って立ってるだけでも訴えになるんですから、各々やりましょう。昨日のアクション開始1時間前に動き出した、あの告知出して動き出した取り締まりのロックンローラー見習いましょう。よろしくお願いいたします。それではお別れのご挨拶に行きましょう。今日の日はですよ、明日もやる人がいるそうです。シュレヒコール、このビル7階九州電力、このビル7階九州電力、九州電力原発止めろ、仙台原発今すぐ止めろ、仙台原発今すぐ止めろ、熊本地震を甘く見るな、熊本地震を甘く見るな、地震の力を甘く見るな、地震の力を甘く見るな、まだまだ余震は続いてる、強い余震が続いてる、このビル7階九州電力、九州電力よく聞けよ、九州電力よく聞けよ、原発稼働は狂気の沙汰だ、原発稼働は狂気の沙汰だ、このビル7階九州電力、このビル7階九州電力、九州電力正気に変えれ、九州電力正気に変えれ、正気に変えって原発止めろ、正気に変えって原発止めろ、仙台原発今すぐ止めろ、仙台原発今すぐ止めろ、当たり前だろ今すぐ止めろ、当たり前だろ今すぐ止めろ、今すぐ止めろ、今すぐ止めろ、九州あっても九州電力、九州あっての九州電力、九州を滅ぼすな、原発事故で滅ぼすな、九州を滅ぼすな、原発事故で滅ぼすな、とどめる7階九州電力、このビル7階九州電力、もう一度言うからよく聞けよ、もう一度言うからよく聞けよ、仙台原発今すぐ止めろ、仙台原発今すぐ止めろ、熊本地震を甘く見るな、熊本地震を甘く見るな、仙台原発今すぐ止めろ、今すぐ止めろ、今すぐ止めろ、震度7の熊本地震があって今なお原発を稼働しているこのビル7階の九州電力、今の九州で原発を稼働し続けることは狂気の沙汰だ、仙台原発
即時停止せよ。はい、お集まりの皆さん、ありがとうございました。火の国九州と呼ばれてるぐらいです。そんな場所で今回の地震がなくても原子力発電所を稼働させていることはこれ自体正気の沙汰じゃない。だがしかし震度7の地震があって、そしてそれ以来今日の6時にも震度5強の地震があった。それでもなお原発を動かし続けてこのビル7階の九州電力止めさせなければいけません。我々の声で今日本列島で動いているたった2つの原子力発電所、仙台原発1号機2号機絶対止めさせましょう。何かあってからでは遅いです。ツイキャスの向こう側の皆さん、一人からでも声を上げましょう。この場所に来ましょう。首相官邸にでも訴えましょう。丸川珠代にも訴えましょう。自民党にも訴えましょう。そしてこの九州電力にも訴えましょう。行動しましょう。よろしくお願いいたします。そして明日からまた怒涛の TPP 審議反対ウィーク続けます。そして明日も再稼働阻止ネットワークの方々、九州電力に抗議するそうです。皆さん行動しましょう。ありがとうございました。風邪ひかないでください、ね。はい、それじゃ終わります。ありがとうございます。九州電力さん、また来ますよ。当たり前です、また来ますよ。ふざけんな、バカ野郎。はい、それではありがとうございます。